初めて土がついた4日目の取り組み、私も国技館でおーって叫んじゃいました。あ横綱鶴竜と前頭4枚目遠藤の一戦です。ここまで盤石な相撲で初日から3連勝中の新横綱鶴竜、先場所の初対戦で負けている遠藤は初金星を狙っていた。2本入りましたね。もう流れのあるね、非常にこの力強い相撲だったと思いますね、はい、やはり以前と違ってこの立ち合いですね、今当たった瞬間で止めていただきたいんですが、頭でいってるんですよ、はい、で以前も遠藤は頭でいくんですが、彼の狙いは右で前回し狙いというのがね、一つのパターンだったんです、はい、ですから先方を当たった後にこう突き放す先方に変えたんですよ、ですからこの今当たった後に突き放してますよね、鶴竜、はいはい、で右で突き放してますね、ここでリズムよくポンポンポンと突っ張っていくはずなんですよ。鶴竜の状態起きてますね、起きるということは鶴竜の脇が開くんです。空いたところをこうやって2本浅く入っていって徐々に、まあ右はもちろん深く入ってましたが左も浅く入って出ながら出ながら密着していくんです。いくらね足腰のいい鶴竜でさえやはりこれだけ棒立ちになってしまいますと、もう何もできないんですよね。これは切れないですね、これは、もう勝負の決めどころはここしかありませんから、遠藤が出るだけですからね。遠藤が中に潜り込むためにはやはり当たって突っ張らなければいけないということがまず先決だと思いますね。作戦勝ち、作戦勝ちというかもうこの相撲で行くしかないと本人も思い始めたんじゃないですかね、3月場所ぐらいからですね、横綱にこれだけの相撲を取るんですから、そういう期待できますね、鶴竜、まあ、後半ちょっと負けが込んでやはり ね、 ね、横綱のね、重圧というものもありますからね、これも影響したんでしょうかね、やっぱりね、それもあるかもしれません、はい。